歌川広重佐古川は静岡県及び神奈川県を流れる二級河川。静岡県内では鮎沢川と呼ばれる。神奈川県では相模川に次ぐ第二に重要な河川である。佐古川と富士山富士山の登録と丹沢山地の西南部を主な源流とし、JR 東海の御殿場線、東名高速道路と並走するように流れ、丹沢山地と 箱根山の間を抜け、足柄平野を南下、小田原市で相模湾へと注ぐ。山間部から平野部に入る時に平野の中央を流れ、高地を潤すように分位の地底が建設された。岩流瀬筒美は流れを一旦断崖に導き、大口筒美は断崖からの流れを平野中央に導いている。上流の御殿橋付近では富士山のなだらかな裾野が広がり、 流れが穏やかで護岸工事が施され、河川の上流といった雰囲気は乏しい。むしろ、中上流域の小山町から三北町にかけての県、境付近の方が谷が深く大きい岩や石が見られ、こちらの方が、渓流の趣が感じられる。下流の足柄平野付近では、川幅も広がり、周辺には水田や住宅地が多くなる。黒倉川水難事故の発生現場付近。 地野安明、金星の災害に、北原いとこ編長、日本災害誌、吉川博文館2006年190ページ。ありがとうございます。